すことができます。タケルは感謝の気持ちでいっぱいになりました。ありがとう、青い。これからは風の音を大切にし、心の声を聞くようにします。タケルは丘を後にし、村へと帰りました。彼はこれからも毎晩、風の音を聞くことを決心しました。それは単なる音ではなく、彼にとって心の支えとなる大切な存在になったのです。村に戻ると、いつものように友人たちが遊んでいましたが、タケルの心には新たな静けさが宿っていました。夜が訪れると、タケルは庭の大きな木の下に座り、再び風の音に耳を傾けました。彼はもう一度、心の中で、さようなら、と唱え、すべての不安を風に乗せて解く放ちました。風は優しく彼を包み込み、彼の心を沈めていきました。ふと晩が過ぎ、タケルは自分の心が以前よりも穏やかになったことを感じました。毎晩、風の音を聞くことで、彼は自分の内面と向き合うことができるようになったのです。村の人々も彼の変化に気づき、彼の前向きな姿勢に励まされました。日々が過ぎていく中で、タケルは風の音がもたらす力を実感しました。彼は学校でも友人たちとの関係をより大切にし、困難な状況でも冷静に対処できるようになりました。風の音は彼にとっての心の拠り所となり、彼の成長を助けてくれました。ある日、村でお祭りが開かれることになりました。タケルは友人たちと一緒に準備をし、楽しい時間を過ごしました。しかし、彼の心の中には少しの不安が残っていました。お祭りの夜、タケルは友人たちの前で踊ることになっていたのです。ふと前に出ることに対する緊張が彼の心を重くしていました。その晩、タケルは再び庭に座り、風の音を聞くことにしました。大きな木の下で彼は深呼吸をし、心を落ち着けました。風が優しく彼の顔を撫で、まるで大丈夫だよと囁いているようでした。彼は目を閉じ、心の中の不安を風に乗せて解く放ちました。お祭りを楽しもう、みんなと一緒に、と心の中で唱えました。お祭りの夜、村は明るい灯りと笑い声で溢れていました。タケルも友人たちと共に楽しみ、踊りの準備をしました。彼は自分の心に風の音を思い出し、安心感を得ました。舞台の上に立つと、最初は緊張しましたが、風の音が彼の心に響き、徐々にリラックスしていきました。音楽が流れ始めると、タケルは自然と体を動かしました。彼は周りの友人たちと目を合わせ、笑顔を交わしながら踊りました。風の音が彼の心を軽くし、まるで自由に舞っているかのような感覚を与えてくれました。彼はその瞬間、自分自身を解放し、楽しむことができました。お祭りが終わる頃、タケルは心の中に新たな自信を持っていました。彼は風の音に感謝し、これからもその声を大切にすることを誓いました。日々が過ぎ、タケルは風の音と共に成長していきました。しかし、彼の心の中には新たな冒険への期待が芽生えていました。ある晩、彼は風の音がいつもと違うメロディを奏でていることに気づきました。それはまるで新たな旅の始まりを告げるかのような音でした。青い、いると彼は声をかけました。すると、風が一瞬強く吹き、タケルの周りに集まりました。その瞬間、葵が再び姿を現しました。タケル、あなたの心が準備できていることを感じました。新たな冒険が待っています。タケルはその言葉に胸が高鳴りました。どんな冒険ですか？葵は微笑みながら言いました。あなたが風の音を通じて得た力を使い、他の人々を助ける旅です。あなたの心の声を聞くことで、多くの人々に希望を与えることができるのです。タケルはその言葉に感動し、すぐに決心しました。行きます。風の音を頼りに、みんなを助ける旅に出ます。葵は力強くうなずきました。風はいつでもあなたの味方です。心の声を信じて、旅を始めてください。その晩、タケルは村を出発しました。彼は風の音を頼りに、様々な場所を訪れ、多くの人々と出会いました。困っている人々を見つけては、風の音を通じて彼らに勇気を与え、心の平和をもたらしました。旅を続ける中で、タケルは多くの仲間を得ました。彼の優しさと風の音が、人々の心を動かしていったのです。村や町を訪れるたびに、彼は風の精霊の力を借りて、困難を乗り越える手助けをしました。ある日、彼は小さな村にたどり着きました。そこでは、住民たちが嵐の影響で不安を抱えていました。タケルは風の音を吹きながら、彼らに勇気を与えることを決心しました。みんな、心を一つにして、風を
えました。風が吹き抜ける中、タケルは村の人々と一緒に手を取り合い、心を一つにしました。彼は目を閉じ、風の音に耳を澄ませました。すると、風は彼に力を与え、彼の心の中に希望の明かりを灯しました。私たちはこの嵐を乗り越えられる、とタケルは叫びました。風は私たちの味方です。恐れずに、共に立ち向かいましょう。村の人々は彼の言葉に励まされ、少しずつ勇気を取り戻していきました。彼らはタケルのり、との下、共に祈り、心を合わせて嵐を迎え撃ちました。風が強く吹く中でも、タケルはその音を頼りに、村人たちの不安を和らげるために全力を尽くしました。風の音を聞いて、私たちが一つになれば、どんな嵐も乗り越えられる。その瞬間、風が一瞬に弱まり、村全体が静まり返りました。人々の心が一つになり、風の精霊が彼らの思いを受け取ったかのようでした。タケルはその瞬間を大切にし、心の中で風の精霊に感謝しました。嵐が去った後、村は静けさに包まれました。雨が上がり、空が晴れ渡り、太陽の明かりが村を照らしました。タケルは村の人々と共に、無事に嵐を乗り越えたことを喜び合いました。私たちはできた、と村の人々は口々に言い、タケルを囲んで感謝の言葉を述べました。タケルはその言葉に胸が熱くなり、自分が役に立てたことを感じました。風の音が私たちを助けてくれたんです。これからも心を一つにすることが大切です。タケルは言いました。村人たちはうなずき、彼の言葉に深い感銘を受けました。タケルはその村にしばらく滞在し、人々と共に過ごしました。彼は風の音を通じて、彼らの心の絆を深める手助けをしました。しかし、心のどこかで新たな冒険を求める気持ちが芽生えていました。ある晩、タケルは再び風の音を吹くために、村の外れにある丘に登りました。月明かりの下、風が彼を包み込み、心の奥にある冒険への舞台を呼び覚ましました。青い、いる、と彼は呼びかけました。すると、風が強く吹き、青いの声が響いてきました。タケル、あなたの心の準備が整ったようですね。新たな冒険が待っています。タケルは胸が高鳴りました。どんな冒険ですか？葵は微笑みながら言いました。あなたがこれまでの経験を生かし、もっと多くの人々を助ける旅です。風の音を通じて、あなたの力を広げるのです。タケルはその言葉に感動し、すぐに決心しました。行きます。風の音を頼りに、もっと多くの人を助ける旅に出ます。葵は優しくうなずきました。風はいつでもあなたの味方です。あなたの心の声を信じて、旅を始めてください。村の人々には彼を告げ、タケルは再び旅立つことにしました。彼は風の音を頼りに、様々な土地を訪れました。各地で出会った人々の中には、彼の助けを必要とする人がたくさんいました。タケルはその度に、風の音を吹きながら心の声を信じ、彼らに勇気を与えました。旅を続ける中で、タケルは風の音の力を実感し、自分がどれほど成長したかを感じました。彼は風が運ぶメッセージに耳を傾けることで、他者の心の痛みや悩みを理解できるようになっていました。彼は多くの困難な状況に直面しましたが、その度に風の音が彼を導いてくれました。ある日、タケルは山のふもとの小さな村にたどり着きました。そこでは、住民たちが厳しい冬を乗り越えられずに困っていました。食料が不足し、人々の心には不安が広がっていました。タケルはその村で何かできることがあると感じ、村人たちに声をかけました。私が手伝います。みんなで協力して、この冬を乗り越えましょう。第15章、共に支え合うタケルは村人たちと共に食料を探し、冬を乗り越えるための準備を始めました。彼は風の音を吹きながら、村人たちの心を励まし、共に支え合うことの大切さを伝えました。風が彼らの間を通り抜けるたびに、少しずつ希望の明かりが見え始めました。村人たちもタケルの言葉に励まされ、協力して作業を進めました。彼らは困難を共に乗り越えることで、心の絆を深めていきました。タケルはその様子を見て、心が温かくなりました。ある晩、タケルは村の広場で集まった人々に向
その様子を見守りながら、自分の心が満たされるのを感じました。冬が訪れ、寒さが厳しくなっても、村の人々はタケルの助けによって心強く過ごすことができました。彼は彼らと共に暖を取り、時には風の音を吹きながら楽しい時間を過ごしました。風の音は彼に勇気を与え、村人たちにも希望をもたらしました。そして、長い冬が終わり、春が訪れました。村は新しい生命に満ち、花々が咲く誇り、風が心地よく吹き抜けました。タケルは村人たちと共に、春の訪れを祝う祭りを開くことにしました。祭りの日、タケルは村人たちを集め、風の音を感じながら感謝の気持ちを伝えました。私たちが共に支え合ったこの冬、風の音が私たちを導い